アマオタシです。本日はミレニアムでございます。本日ファイターズ9対2で快勝いたしました。昨日おとといね、連敗していたんで苦しい空気の中で生配信していたんですけど、勝ったので今日は動画投稿でございます。ファイターズが誇るミレニアム世代大活躍しましたので、たくさん語っていきたいと思います。概要欄に本日のアジェンダ載っけておりますので、お時間ない方は好きなトピック選んでタイムスタンプを押して見てみてください。それでは本日も語っていく。はい、まずはミレニアム大爆発でございます。さっきも言った通り、ミレニアム世代がね、軒並み好調ということで、本日5人とも素晴らしい活躍を見せました。それぞれ触れていきたいと思います。まずは本日一番に座った水谷選手ですね。昨日スタメン外れて代打で結果残して、まあ今日はスタメンかなと思ったんですけど、案の定レフトでスタメンでございました。結果5打数2安打2打点、2ベースと本塁打を打っております。通算3割7分5厘、OPS が 1.888 とかなりいい数字を記録しています。で、水谷選手ね、今日1本本塁打なんですけど、実はこのツーベースですね、オーバーフェンスしていたんですけど、跳ね返ってきて、それをツーベースと判定されてしまいまして、幻の本塁打となりました。それが後から分かってね、新庄さんすげえ悔しそうな表情仕草していたんですけれども、水谷選手さすがなのが、その次の打席で同じところに次は文句が出ないように1個深く打ち込んだんですね。もうそれを見て、野球の神様っているんだなと。それと同時に、水谷俊というポテンシャルの高さ、改めてひしひしと感じましたね。水谷くんは交流戦から絶好調ということで、打率が5割7分9厘、OPS が 1.442、これ記録しています。もちろん12球団トップでございます。いや、すんばらしいですね。ていうか交流戦、ファイターズのバッター陣、このミレニアム世代が活躍しすぎて、OPS 上位軒並みファイターズになっています。そんな水谷選手、お立ち台に上がりまして、かなりね、緊張が解けてきたのか、スラスラといろいろ答えていたんですけど、その中で、ちょっと、水のタオルはあるけど、水谷タオル、客席に見かけませんと。どうにか増やしてもらえませんかねというふうに、お茶目にファンに語りかけていたので、お前ら買うしかないよな。ということで、明日以降、水谷タオル売り切れると思うんでね、買いたい方はすぐにご購入をお願いしますという形でございました。続いて、田宮岩選手。我らが誇るニューセイフ捕手でございます。本日は4打数3安打3打点。当たり前のようにツーベースを量産し、水谷選手の幻の本塁打の後に、文句が出ないようにライトスタンド2階席まで運ぶ特大の一発放ちました。これで打率を3割を1厘としまして、文句なしリーグトップという形になっています。OPS は 1.894。もうね、キャッチャーとしても、守備うまいし、肩強いし、もちろんリード面とか課題はあるかもしれないけど、トータルでユーゼタルもプラスだし、規定到達して、なんならリーグ首位打者です。誰が昨年序盤中盤に、翌年はタミヤ・ユアが首位打者取るかもしんないよと、規定乗って3割4分、そういう時期があるよというふうに思えたでしょうか。それくらいすごい活躍ですね。交流戦でも変わらず打ってますので、打率3位、そして OPS は水谷に次ぐ2位という形ですね。でタミヤ・ユア選手ね、もともと今季序盤はめっちゃ打ってるけど単打が多かったんですよね。でもちろん試合見ていてすごいよう打つなというふうに思ってたんですけど、やっぱ上振れかなと。インプレーの打球がうまいこと野手の間を抜けてたりとか、ポテンと落ちたりとか、そういうのが多いのかなっていう風に見てたんですけど、ちょっと数字が下がって、でまた最近打ち始めて、それと同時に長打が増えてきたんですよね。今日の本塁打はもちろん、一塁線三塁線を抜くツーベース、結構意図的に最近打ち分けてますよね。でこれが続くことで一塁線三塁線を締められてってなってくると、今度は内野の間をね、転がすヒットでも増えていくのかなと思うんで、岩選手の率はね、もうしばらく落ちないかなと。インハイ苦手なんですけど、それでもね、今日の一発があるんで、隙のない打者だなというふうに思わされますね。で、この率も残せて長打もあるっていうね、バッティングスタイルだったり、まあ、元々のフォームとか、打ち方とか、近藤健介に似てるんですけど、長打が増えてきて、さらに、ファイターズ近藤健介じゃなくて、リーグ最強バッターである、ホークス近藤健介、ここに近づいてきたなと、彼を彷彿とさせる、そんな姿になってきたなというふうに勝手に感じております。この年齢で、昨年までの2軍成績で、よくぞここまで活躍して、一ファンとして驚きと喜びがでかいですね。ぜひともオールスター出て、新しい応援歌ついてほしいなっていうふうに思いますね。お次が万波中正選手。最近バットの方はね、湿り気味で、今日のライト前ヒットも、追っつけてゴロを打って、間抜けたからね、ヒットになったんで、ここから上がってくればいいなというふうに思っているんですけれども、やっぱり通算の数字もね、OPS107 超えてるけど、満中のポテンシャルを持ってすると、108とか、109とか、そういうのを狙ってほしいですよね。バッティング面だけでリーグトップ、そういうバッターであってほしいというふうに思うので、まだまだね、本人も満足してないと思うんでね、このあたりは
伸ばしてくれると思います。で、今日マンチューが良かったのは守備面ですね。1個スーパープレーがありました。とは言ってもいつもみたいに肩でバット刺すではなくて、4回表ワンアウト1、2塁、この場面でライトオーバーフェン直の打球打たれたんですね。その時にマンチューがすぐクッション入るんじゃなくて、1回ホーム方向を向いてキャッチするよっていう素振りをしてから打球処理に入ったんで、相手の2塁ランナーが3塁で止まったんですよ。普通だったらね、ライトオーバーって分かったらさ、すぐ3塁回るじゃん。でもライトがちょっと思い込んだので3塁まで達さずに、なんならちょっと戻るくらいの感覚でいたんですよね。結果としてオーバーの打球がシングルヒット、さらに言うなら本塁阻止という形になりまして、その後犠牲フライで1点取られたけど、それまでで収まりました。正直これはソロホームランと同じような活躍、あるいはそれ以上かなというふうに思うので、今日一のスーパープレーだと思います。この1回フォーム方向を向いて取る素振りするっていうのは、新庄剛志さんとか陽大館さんとか愛用したトリックプレーでありますので、マンチューもいよいよ外野の超名手と呼ばれる人たちと肩を並べるぐらいのプレーをするようになったんだなと思うと、すごいなと、どんどん守備上手くなってるなというふうに思わされますね。続いて水野達樹選手、3打数2安打2打点、今日は2本のスリーベースがありました。すごいね。打率は2割5分、 OPS は 10.7 乗りました。すげえ。堅守のショートで、今年の飛ばないボールで OPS 10.7 はお見事っすね。しかも今年が初めてのフルフル戦うシーズンということで、なかなかね疲れもあると思うんですけど、バッティング面状態上がってきました。好守備連発しつつ、交流戦はなんと OPS 3位、水谷神谷に続いて水野が3位ということで、ファイターズミレニアムで 1,2,3 占めてます。交流戦大活躍中です。本当水野選手の、ね、活躍はお見事ですし、オールスターもまだまだ逆転狙えると思うので、結果を楽しみに待ちたいと思います。そして野村選手、4打数2安打2本のヒットを打っております。 OPS を 10.6 に乗っけています。野村選手ね、もともと序盤調子悪くて、最近やっと状態上がってきたんですけど、なかなかねみんなも状態いいんでチャンスが少ないという中で、今日 DH で出場してしっかり2安打放ちました。球場でポーズしていた姿が印象的ですね。次以降ね、ビジター6連戦なんで DH ないんですけど、まあレフトは水谷くんがしばらく固定だと思うんで、代打で結果を残していく、そういう形になるかなというふうに思っています。頑張れ野村勇気てな感じで、今日の試合はミレニアムが大爆発しました。お次はプロスペクト花開く福島蓮、7回2失点でございます。いやもうね、福島蓮選手が投げるたびに成長していて、いい結果を出すということで、本日7回100球到達しました。5安打1奪三振2四球2失点でございます。通算防御率が 2.67、 ウィップ 1.04、 ケーパービビ 2.57、 1勝0敗お見事です。この素晴らしい選手が今季初めに育成にいたと、やっぱファイターズの育成はやばいっすね。有望株が多い多い。まさかね、1軍ローテに今年から入って、投げ抹消とはいえ1軍を主戦場にすると思ってなかったんですけど、すごい成長度合いです。今日はプロ最長7回そして100球とクリアしました。すごいのがね、5試合先発して4試合で5イニング以上2失点以下と試合を作っています。そんな中でやったね、プロ初勝利記録しました。本当素晴らしい。これがね、歴史的な大エース爆誕の終端であってほしいというふうに思いますね。で、福島選手ね、今でもすごいんですよ。150出るし、フォークもスライダーもいいという中なんですけど、何より線が細い。まだまだ体が細くて、で脱三振も1軍だと少ないです。でもこれって課題ってよりはポテンシャルなんですよね。今でさえローテ回って防御率2点台、ね、ウィップも 1.04 って超優秀なのに、これからまだまだ球速伸びたりとか三振増えたりとかしてくると、もっとイニングが増えたりとか、もっと防御率が改善されたりするんで、福島選手2、3年後がものすごい楽しみですね。大エースになりますよ。そして本日もう一人取り上げたいのがザバラ選手。1回2奪三振無失点、2軍でコントロールを大幅改善して上がってきたザバラ選手なんですけど、本日最速161キロをマークしました。で、皆さんぜひね、スポナビのアプリで見てほしいんですけど、ザバラ選手放ったゾーン、甘い球1球もないです。全部四隅あるいはボールの際どい球放っていて、変化球含めて無駄な球が1球もなかったという感じでしたね。今日のクオリティでランナー出してもピッチングしてくれるなら、全然守護神担えるぐらい素晴らしいピッチングでした。マーフィー・ザバラがもしかしたら今後ファイターズの歴史に残る神外人になるかもしれない、それくらいのポテンシャルをね、今日感じました。めちゃんこ良かったんで、ぜひともね、映像があったら見てみてくださいね。お次、12球団最多二遊間も
水野&上川畑、この再方っていうのはね、カルビーが打ち出してるキャッチフレーズ真似させていただきました。今でこそね、ショート水野固定という中なんですけど、最近上川畑選手が機会が増加してきまして、この2人がタッグを組む、そんなシーンも増えてきました。で、もともとね、堅守タイプ、しっかり守るタイプの2人なんですけど、息もバチッと合ってきまして、今日の超ファインプレー見ました。水野選手が取って、体勢崩してセカンド送球して、上川畑選手がしっかりとゲッツー取った、あのファインプレー含む3つのゲッツーを完成させまして、二遊間の硬さ見せつけたと思います。ここ数年西武ライオンズ、この先あの源田、あの2人に何度もゲッツー取られて、いいな、羨ましいな、そんなとの源コンビをね、恨めしく思っていたあの気持ち、そのままプラスの感情で今この2人に向けている、そんな状況でございます。守備指標で言うと UZR ね、プラスなんですけど、大幅プラスではない。2人ともね、リーグ最高峰とかじゃないんですけど、ただパークファクターといいますか、エスコンの難しさっていうのは UZR には含まれないと認識してるので、主戦場だと考えると数値以上の貢献度と考えてもいいと思うんですよね。エスコンって二遊間すごい難しいんで、まあ、さらにね、今タッグを組んで水野選手も一軍慣れてきて、どんどん数字が上がってくると思うんで、右肩上がりというところも含めても、今が一番投資時ですよと、12球団最方ですよという価値があるかなと思います。そんな二人ですが、そろそろ二遊間コンビ名が欲しいなというふうに思いまして、皆さんにどんなのがいいかなというのをね、 X で募集したんですけど、水端コンビ、水上、辰上コンビ、水上様というふうに名前をもじったね、コンビ名が多かったです。ぜひともいい案があればコメント欄で皆様のアイディアを教えてください。お次、キャプテンに代わるアイディアを考えよう。もう一つね、アイディアいただきたいテーマなんですけど、本日の新庄の心情にて、まあ、ここにつらつらと書いてるんで読んでみてほしいんですけど、要は新庄さんがキャプテンをチームに置かない理由は、他球団がやってるからなんですね。他がやってるからうちはやらない、ただそれだけというふうにおっしゃってます。で、私ずっと動画とかで、個人的には選手会長松本剛、負担が大きそうだからキャプテン置いてほしいなと、ね、若い選手、これからになってほしい選手、キャプテンという称号をつけて責任を負わせることで成長してほしいし、松郷の負荷を少しでも下げて、彼が自分のプレーに集中できるそのワンシーンを作ってほしいなというふうに言っていたんですけど、新庄さんとしてはそういう意図があってキャプテンを設けていないということが聞けました。で、新庄さんってもともとね、そういう毛があって、例えば監督をビッグボスと呼ばせたじゃないですか。で、これってめちゃくちゃ面白いというか、他とは違うことをするっていう一本筋が通ったね、考え方っていいと思うんですよ。出前を Uber Eats と呼んでみたりさ、出会い系をマッチングアプリと呼んでみたりさ、世の中ってそういうもんじゃないですか。今時っぽく言い換えて、本質は変わらないよ、でも見え方は180度違うよ、だから流行るよというのがあると思うんで、まあ、同じように確かにキャプテン全部置いてます。呼び方変えてみようよ。そしたら本質的にはキャプテンと同じかもしれないけど、また違った見え方をして新しく見えていいかもね。そんなこともあるんで、監督はもしかしたら名前さえ変えてブランディング変わったら、本質的にはキャプテンポジションを置くことでその選手を成長させたいなというふうに思ってるかもしれない、そういうふうに思った一文でございました。ただ難しくて変わった名前ないですね。隊長、リトルボス、柱とか思いつくな、こんなもん。何かもし案があれば、ぜひともね、コメント欄で教えてみてください。もしかしたら監督が新しい名前でファイターズの新しいブランディングを作ってくれるかもしれません。ぜひとも皆さんの感想をコメント欄で教えてください。今後もファイターズに関する動画をしていきますので、ぜひともチャンネル登録をお願いします。ではまた。